離乳食からドライフードになりました。歯もしっかり生え揃ったので、今日からドライフードにチャレンジ。問題なく食べてくれてるので、とても安心しました。がっついてますね。仲良しだからか同じ皿でしか食べないのが少し気になりますが、今のところ体重は2匹とも順調に増えています。しっかり食べて大きく育ってほしいです。